今回のテーマです。今回は駿河銀行ですね、3つに分けて、やっていきたいと思います。1番、不正融資の前、駿河銀行というのはどういう銀行だったのか。2番は、不正融資事件そのものですね、そして3番は今後の成長可能性というのを考えていきたいと思います。はい、ではまず1番ですね。不正融資が実際にこう大々的に報道される前ですね、駿河銀行ってどういう銀行だったのかというところから始めていきたいと思います。でかつての駿河銀行は金融機関から金融サービス業へと大きく舵を切った、革新的な企業だったということで、普通の銀行とはちょっとこう違うというか、革新というね、イノベーションを成功させた、すごく珍しい企業だったということですよね。はい、例えば、1990年ということで、まさに、日本がバブル、だった頃ですけれども、駿河銀行を駿河銀行にということで、金融自由化の時代を迎え、銀行はもはや特別の金融機関ではなく、金融サービス業として変革するべきと駿河は考えました。銀行という伝統から脱皮し、金融サービス業に変革しようとする駿河のスローガンとして、またお客様により親しみを感じていただくためにも、カタカナ表記の駿河銀行という社名に変更する決心をしましたということですね。はい、そして1996年で自動審査システムということで、自動審査システムを構築し、お借り入れのお申し込みに際してお客様の情報をもとに自動的に審査を進めることができる体制を整えました。お客様によりスピーディーに審査結果をご連絡することが可能となりました。他行に先駆け、いち早くリテールバンキング、要するに銀行っていうのは基本的には家計からお金を預かって法人に貸すと。だから銀行ってお客様は法人だったんですよね。ところが駿河銀行はですね、個人に大きく舵を切ったわけです。これが銀行の中ではかなり先駆けていたということですよね。今だったら、2021年とかだったら銀行がですね、個人に対して例えばローンの案内をするとか、国債とか投資信託とか金融商品の案内をするっていうのは全然珍しくないんですけど、1996年なので今から25年前なんですよね。っていうことで考えると非常に当時としては画期的だったし、駿河銀行が先頭を切って始めたと言っても過言ではないということですよね。はい、個人ローンに関わる長年蓄積されたデータベースと審査ノウハウを融合させることで、自動審査システムの高度化に日々取り組んでいますということです。いわゆる銀行から金融サービス業ということで、本当の意味でのマーケティングっていうのを始めたんですよね。要するにお客様のデータっていうのをものすごく精緻に調べて、実際担保がなかったとしてもお客様に融資して大丈夫かっていう信用の調査、予診っていうのをですね、データをもとに行っていたということです。これが1996年ですから、まだ本当にパソコンに例えばWindows95 が入って、今からパソコンの時代だとか、もしくはインターネットの時代が来るかもしれないみたいな頃ですよね。 IT バブルっていうのが1999年2000年なので、まだ IT バブルの前に、そういったことっていうのに着手していたということです。はい、1998年、ですね、頭取から社長、行員から社員に呼称を変更ということで、執行役員制度を導入しましたということで、とにかく早いんですよね、駿河銀行は。時代で言えば、15年から20年ぐらい早い、取り組みっていうのを、やってるということです。頭取という呼称は、能歌舞伎の子、の、包みですよね、太鼓の子の、首相者を語源とし、1872年の国立銀行条例で選任する業務執行代表者として名付けられた役職ですと。で、金融ビッグバンを目の前に、特別の金融機関ではなく金融サービス業に脱皮しようと努力していた駿河にとって、銀行を特別扱いする頭取という役職名はそぐわないものと考えました。旧慣習を破り、銀行は特別という過去の意識を内外から払拭して一般のサービス業と同じ視点に立つことを目指し、頭取行員の呼称をやめることを決意しました。同時
に経営の効率性を高めるために執行役員制度を導入しましたということですね。はい、そして1998年、ね、全国初の銀行本体発行によるクレジットカード JCB ビザ業務の取り扱いを開始ということです。これが全国初なんですよね。駿河銀行が初めて銀行としてクレジットカード業務を始めたということです。当時銀行は子会社がカード会社と提携しクレジットカードを発行するのが一般的でした。カード社会の進展に伴い1人当たりのカード保有枚数が増加する中でクレジットカードとキャッシュカードが1枚になる一体型カードを望むお客様の声にお応えし誕生したのが駿河 JCB カードですと。国際ブランドカードを銀行本体が発行するのは全国で初めてであり、カードビジネスにおいてまたリテールバンクへ舵を切った駿河にとって革新的な一歩といえる取り組みでした。また同様に1999年7月には駿河ビザカードも銀行本体で発行、 JCB カードとともに銀行取引に応じてショッピングポイントが加算されるなど独自のマネーマイレージサービスを提供、より一層の利便性独自性を実現いたしましたということですね。まあ、だからクレジットカードを銀行本体として発行することによって、まあ、よりお客様情報っていうのをね、たくさん量としてもたくさん見れるようになったし、なおかつこう質の分析ですよね。お客様ってこういったことに対して今ね、たくさんお金を使ってらっしゃるんだっていうことから、じゃあどういったローンですよね、要するにお客様が法人から個人に、まあ、完全にこう軸足を移してるんですけども、じゃあお客様にどういうローンを提供すれば、まあ、お客様の人生をより豊かにするのに貢献できるだろうという意味で本当の意味でのマーケティングというのを、まあ、本格的にやってるということですね。はい、で1999年インターネットバンキング取扱い開始ということで、まあ、まさに IT バブルの、年ですよね。1999年、インターネットの急速な発展を背景としてインターネットバンキングのサービスを開始、同時期に NTT ドコモの i モードを活用したモバイルバンキングどこでもネットのサービスをも開始しました。携帯電話を利用したモバイルバンキングサービスは全国の金融機関で最も早い取り組みでした。駿河は社会の IT 化に対応し、より多くのサービスをインターネットを通じてご提供させていただくため日々機能の向上を図っておりますと。で2014年4月にはスマートフォン専用アプリ駿河銀行アプリのご提供を開始し、お客様が気軽に快適に当社とお取引いただけるような環境づくりに努めていますということです。とにかく全国初とか、まあ、そういった取り組みっていうのを、まあ、駿河銀行はやっているということです。はい、1999年、同じく IT バブルの年ですけれども、顧客情報管理システム CRM 全店稼働開始ということで、これも日本の銀行では初めてだったということですね。他行に先駆けリテールバンキングに特化した、駿河はお客様に最適なタイミングで最適な商品やサービスをご提供するため、1999年3月日本の銀行で初めて CRM、まあ、要するにお客様情報の管理ですよね、を導入しました。 CRM の稼働によりお客様の情報が一元管理され、店舗窓口やコールセンター、 ATM、 インターネットバンキングとあらゆる顧客接点においていつでもどこでも継続したリレーションが実現可能となり、ワントゥーワンのきめ細やかなサービスをご提供しています。2004年度には特に優れた成果を上げている企業として CRM 協議会が主催する2004年 CRM ベストプラクティス賞を受賞していますということですよね。はい、そして1999年インブランチストアオープンということで、銀行の店舗にあるといいものは何だろう、駿河では東京支店内にスターバックスコーヒーの店舗を誘致し、銀行とカフェという新しい形をご提案、商業施設に銀行が出店するインストアブランチが増えてきた当時、増えてきていた当時ですが、銀行の店舗内に商業施設が出店するインブランチストアはまだ珍しい時代でしたということで、まあね、銀行の中にスターバックスを入れたということですよね。まあ、これも今だったらそんなに違和感がないんですけど、何せ20年前ですからね。だからすごい、そういう意味では常にこう時代の先を読んで、新しい先進的な革新的な取り組みっていうのを次々にやってるということです。はい、1999年ドリームダイレクト支店ということで、これも日本の銀行では初めてということですよね。超低金利時代を迎えた中で夢が膨らむ楽しさに満ちた新しい金融サービスをブランチコンセプトに、法人初のインターネット支店ドリームダイレクト支店を開設しましたと。現在では誰もが当たり前のように使いこなすインターネットも、1999年当時に使える人はごく一部でしたと。地方銀行でありながら全国のお客様
に夢をお届けしたい、その思いを形にしたのが法銀初となるインターネット支店ドリームダイレクト支店だったのですと。要するに実店舗じゃないね、ネット銀行っていうのを初めてやったのが駿河銀行ですということですよね。そしてジャンボ宝くじ付き定期預金ということで、お客様にもっと夢をのコンセプトから誕生した法銀初のジャンボ宝くじ付き定期預金。低金利の時代に全国のお客様にジャンボな夢をお届けしたいという駿河の思いを形にした商品です。なんと億万長者がすでに10人以上も誕生していますということですよね。お届けする宝くじの全てを高額当選者が続出していることで知られる東京の西銀座チャンスセンターを通して購入していますと。ね、っていうことで、まあこれすごく面白い取り組みですよね。定期預金していただいたらね、その口座を開設してくださった方にですね、まあ、宝くじを お渡ししているということですよね。そしたらまあ実際今までで10人、その駿河銀行の定期預金の口座開設者の中からまあ10人以上が億万長者が出ているということです。実際これを始めた時に駿河銀行の預金っていうのはものすごくたくさん増えているということがあったということですよね。はい、それから2000年コンシェルジュ宣言ということで、激変する経営環境の中で21世紀に向け駿河はコンシェルジュとしての第一歩を踏み出すことを決めました。駿河が目指したのはお客様の人生やビジネスのさまざまなシーンにおいて身近で親身で頼りがいがある存在であること。ライフ&ビジネスコンシェルジュとして夢を形にする、夢に日付を入れるお手伝いをすることを駿河のミッション使命としました。創業当時のようにお客様の人生や夢の実現のために共に歩んでいく精神は100年以上経った現代においても変わっておりませんということですよね。だからもう簡単に言うと、もう銀行員という行員と預金者っていう関係ではなくて、お客様とそれに支持するこう、まあ、執事コンシェルジュっていうね、そういう立ち位置ですよね。だから本当にサービス業というふうに大きく舵を切っているということです。はい、それで、まあ、2003年ポーター賞を受賞ということで、日本企業の競争力を向上させることを目的に創設された独自戦略を評価するポーター賞を国内の銀行として初めて受賞しました。駿河ではこれからも他社にない商品やサービスを提供していくことを通じて、お客様にとって価値ある企業であり続けることを目指しますということですよね。まあ、ポーター賞というのはマイケル・E・ポーター教授ですよね。ハーバードビジネススクールの、ね、競争優位の戦略を発表されたマイケル・E・ポーター教授に、まあね、ちなんで作られている賞ということですよね。だから優れた戦略を実行している企業に与えられる賞ということです。で、駿河銀行が選考されたポイントとして、個人市場へ特化して大企業市場をトレードオフしたということですよね。要するに完全に個人に特化したということです。新しい切り口で独自性のある商品サービスを継続的に開発し、従来にない価値を顧客に提供、法銀の平均水準を上回る収益性を維持していること、他社にない新商品やサービスを継続的に生み出し独自の顧客価値を提供していること、1980年代の後半から個人リテールに特化した戦略を一貫して取り続けていること、戦略と独自の価値提供を支えるために現場社員の地を組織の地に変換し、変革の原動力としていること、コンシェルジュビジョンと組織風土がイノベーションを支えていることということですよね。はい、ということで、まあ、2008年まで順調にとにかくね、駿河銀行は成長しています。1999年ですね、まあ、大きな、いろんなことをね、始めた年っていうのが、まあ、業務粗利益ですよね。まあ、普通の企業で言えば、売上総利益粗利に当たるものが706億です。それが、まあ、結局、2008年は796億まで増えていると、まあ、96億円増えましたということですよね。はい、で、経常利益は1999年の時点は287億の赤字でしたけれども、まあ、2008年の時点では326億の黒字になっているということですよね。で、1999年は当期純利益、最終利益が131億円の赤字だったのが、2008年は178億円の黒字になっているということですよね。で、貸出金としては1999年が 1.8 兆円だったのが、2008年は 2.3 兆円ということで、まあ、5000億貸出金が増えているということですよね。で、逆にお客様から預かっている預金に関しては 2.6 兆円が 2.8 兆円ということで、まあね、2000億ぐらい
預金も増えたということですよね。でとにかくこう預金が増えていながら積極的に貸しているということですよね。でその貸す相手も法人ではなくて個人に対して積極的に貸しているということですよね。まあ、それによってまあ、ね、順調に成長していったということですよね。で、まあ、駿河銀行がまあ特徴的なのは、まあ、法人融資から個人融資にまあ、ね、どこよりも先に切り替えたということですよね。まあ、普通銀行というのは家計からお金を預かっているお金を法人に融資してその貸し出し金利で利益を得るっていうのが、まあ、銀行だったわけですけど、駿河銀行はもうそれを、まあ、法人、まあね、はっきり言ってこう銀行の規模としては小さいわけですよね。まあ、地方銀行地銀で、しかも、静岡で行けば静岡銀行が圧倒的に1位なわけですよ。だから、まあ、静岡2位の、銀行なんですよね、駿河銀行っていうのは。だから、まあ、銀行の規模としては小さいんですけれども、だからこそ、まあ、逆に、革新イノベーションで、ね、優れた商品サービスっていうのを提供したということですよね。だから法人融資から個人融資にいち早く切り替えて、で時代の流れ本当に10年とか15年とか、ね、早く先駆けていると、まあ、インターネットなんてね、まあ、本当に今からじゃないかっていうぐらいからもうインターネットバンキングっていうのを始めたりしているということですよね。で新しいサービスを次々に提供していったことで、まあ、革新に成功した珍しい企業と。普通銀行は銀行っていうのをずっとやり続けるんですけど、いや自分たちはね銀行じゃないと、金融サービス業だと、ね、だから頭取じゃなくて社長なんだと、行員じゃなくてね、コンシェルジュなんだということで、まあね、大きくね革新に挑戦しなおかつ成功した珍しい企業ということです。で革新を成功させたのはこれ創業家の5代目頭取ですよね。まあ、駿河銀行って100年以上の、まあ、歴史ある銀行なんですけれども、まあ、1代目から5代目がずっとこう岡野っていうね、岡野さんっていう、創業家が、まあ、1代目2代目3代目、4代目っていう形でずっとね、頭取をやってるということですよね。で、まあ5代目の頭取ですよね、まあ、岡野光義さんという方ですよね、が、まあ、結局こういったね、まあ、特に1999年2000年ぐらいの、まあ革新っていうのを成功させたということです。まあ、当時ね、今から30年前40歳ぐらいだったと、まあ、40代の、ね、若き5代目頭取が、ね、いやもうこのままだったらもう銀行は特にね、こう駿河銀行ぐらいの中小の銀行地方銀行は、まあね、とても生き残れないという、まあね、思いがあって、そして まあその、ね、まさに40代の若き、トップ若きリーダーとしてもう思い切って改革したわけですよね。こういったのはもうトップダウンじゃないと無理ですよね。ボトムアップで、ね、少しずつ改善していきましょうとかっていうのでできるものではないので、ね、もうだからもうトップとして一気に改革をしたということですよね。まあ、これは本当にだから創業家であ る、頭取トップだからこそできた強力なリーダーシップによって行われた革新イノベーションだったというふうに思います。はい、ただし岡野元社長はですね、革新はトップダウンでも進化はボトムアップによる必要があるっていうふうに考えたんですね。だからまあさ、ね、5年っていう5年間であればね、自分によるね、強力なリーダーシップによる革新イノベーションでもいいんだけれども、で10年20年30年って考えるとね、それでは良くないと、ね、やっぱトップダウンはね短期集中で一気にガラッと変えるのにはいいんだけれども、まあそれをやってるともうね他の人たちがみんな指示待ちになって、まあ企業としてそれ以上ね進化成長しないというふうにまあ考えたんですよね、岡野社長はね。なのでまあ切り替えることにしたんですよね。だからまあこの革新イノベーションを成功させたのはトップダウンだった。だけどこの駿河銀行がずっと長い期間にわたって進化していくためには、まあ、ボトムアップによる、必要があると、ね、要するにこうね、トップ頭取とか社長が、まあ、指示命令して、まあ、それに対して、ね他の人たちが、まあ、そのままこう従うっていう形では、まあ良くないというふうに考えて、まあ、徐々に、ね、現場への委任っていうのを、まあ、進めていくんですよね。だから革新イノベーションを成功させた最大要因っていうのを、社長自らが、まあ、ちょっとね、手放していってしまうんですよね。まあ、それはそれでもちろんね、一つの立派な考え方ではあったんですけれども、しかしもうね、結果論としてはね、もちろんね、その未来を、見通すことができて、いたわけではないわけで、ね、まあ、結果論としてその現場への委任っていうのが現場への放任に近いものに、まあ、なってしまっ
んですよね。だから、まあ不正融資を、まあ、大きな事件にまでしてしまうことになったと。これがね、強力なトップダウンだったらここまで大きな、不正融資事件にはならなかったんじゃないかなと思うんですけれども、まあ、結果的にはそのトップが、いや、まあ、革新イノベーションは自分の強力なリーダーシップでトップダウンで、まあ、成功させたけど、まあ、長い10年、20年、30年っていうね、組織の進化を考えると、まあ、トップダウンではない方がいいと、いうことで、まあ、現場にどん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 ね、権限っていうのを、まあ、移譲して、ね、行くんですよね。だからもう経営陣は、まあ、どっちかって言ったら、こう、その、金融サービス業務からかなりこう距離を置いていくんですよね。まあ、しかしそれが結果的にはなんか不正融資みたいなものが起きた時に、まあ、その被害を最小限で切る、まあね、いわゆる損切りみたいな、っていう大きな決断がなかなかできなくて、結果的には大きな事件に、まあ、発展させてしまうことになったということですよね。まあ、もちろんこれは結果論です、ね。その岡野元社長がね、そこまで見通すことが できたかといったら当然できなかったわけで、まあ、当時社長としては、ね、いやもう長い10年20年30年っていう企業の発展を考えると、まあ、トップダウンをずっと続けていてはいけないということで権限移譲っていうのを進めていくんですけれども、結果的にはそれが事件を大きくするのを止められなかったという一面はあったということは言わざるを得ないんじゃないかなと思います。毎日更新の励みになっています。高評価並びにチャンネル登録をいただけましたら幸いです。そして4つの特別教材をお受け取りいただくことができますので、LINE のフォローをお願いいたします。動画講義を最後までご視聴くださり感謝いたします。いつも本当にありがとうございます。